皆さん、こんにちは。今回は MYS ミスティックのレジストロ・トゥカノをご紹介します。レジストロ・トゥカノはトヨタ・カムロードをベース車にするキャブコンキャンピングカーです。ガソリン仕様の 2WD のみ設定されています。全長は 4900mm で5メートルを切り、市街地でも比較的取り回しが良い車体サイズです。こちらはレジストロ・アウルです。タウンエーストラックがベース車ですが、ベース車が生産終了になるため、レジストロ・トゥカノはレジストロ・アウルの後継モデル的な位置づけです。レイアウトもレジストロ・アウルと同じリアエントランスが採用されています。エクステリアは同社独特のスクエアでクラシカルなイメージを持つデザインです。同社にはやはりカムロードをベース車にし、5メートルを超える全長のアンセイエもラインナップされています。こちらはセンターエントランスです。それでは、レジストロ・トゥカノの車内に入ってみましょう。手動のエントランスステップが標準装備されています。電動ステップはオプションで用意されています。左のキャビネットにメインスイッチや照明のスイッチがありますので、車内に入る前に照明をつけることができます。室内高は 1880mm ですので、ほとんどのユーザーは頭が使えることはないでしょう。リアエントランスの定石通り、前部には広いダイネットがあります。両側に大きなアクリル二重窓があるのもリアエントランスの特徴です。ダイネットを展開すると、長さ 1800mm、幅 1790mm のベッドになります。幅 1790mm は家庭用ではほぼキングサイズのベッド幅に相当します。バンクベッドは引き出し式で、大きさは長さ 2000mm、幅 1780mm です。こちらもほぼキングサイズのベッド幅に相当し、長さも十分ですので、長身のユーザーも窮屈感はありません。後部のレイアウト。最後部にはギャレーがあります。ギャレーキャビネットの天板には、シンクとフォーセットを設置。コンロは標準装備されていませんが、カセットコンロや IH コンロを置いて調理できます。ギャレーキャビネットには、扉付きの収納や引き出し収納など多くの収納が用意されています。右側は大きなシューズボックスになっています。各19リッターの給排水タンクは、車体後部の扉を開けると、車外から直接出し入れすることができます。収納も兼ねていますので、小型のキャリーカートなどを乗せておくと、持ち運びに便利です。ギャレーの上部にもオーバーヘッド収納が設置されています。食器や調理用具などを収納しておくのに便利です。ギャレーの横には、49リッターの横開き式冷蔵庫を標準装備。もちろん冷凍室もありますので、車旅に必要な製氷や冷凍食品の保冷も可能です。電子レンジも標準装備されます。電子レンジの下にも引き出し収納が用意されています。エントランスの対面にある多目的ルーム。ポータブルトイレやラップ式トイレを置いてトイレルームにすることができます。ラップ式トイレ用の電源も設置できます。車外へのドアも標準装備ですので、車外から直接荷物を積み込むことができます。多目的ルームにも収納が用意されています。トイレットペーパーなどを収納しておくのに便利です。その他にも、ダイネット両側にオーバーヘッド収納が設置されています。両側に設置されていますので、大きな収納力があり、長期の車旅でも、車内が荷物で煩雑になることはありません。さらに、2列目シートの下も収納になっています。扉がついていますので、座面を持ち上げなくてもアクセスできます。3列目シートの背面にも収納が用意されています。マガジンラックのような使い方もできるでしょう。3列目シートの下も収納スペースになっていますが、ここには座面を持ち上げてアクセスします。右側後部には小さな外部収納もあります。車のメンテナンス用具やペットの遊び用具、あるいは一時的なゴミの収納スペースとしても利用できます。空調は 12V のルーフクーラーを標準装備。
オプションで家庭用セパレートクーラーに変更することもできます。FF ヒーターも標準装備です。ベンチレーターも標準装備されます。マックスファンへの変更はオプションです。左側のベンチシート下には伝送系を収納。300Ah のリチウムイオンバッテリーが標準装備されます。オプションで 428Ah までアップグレードできます。その他の伝送系では、走行充電、外部電源入力とチャージャー、2000W 制限波インバーター、240W ソーラーシステムが標準装備されます。それでは、全長5メートルを切り、リアエントランスを採用するカムロードキャブコンの他の選択肢を挙げてみましょう。まず、ナッツ RV のジープニー RE。全長は 4990mm で、レジストロ、トゥカノよりも 90mm 長い全長です。車幅は2メートルを切っていますが、トゥカノより 90mm 広くなっています。同社独自の高断熱 FRP コンポジットパネルを採用したシェルを仮装しています。レイアウトは一般的なリアエントランスのスタイルで、後部にギャレーと多目的ルーム。前部に広いダイネットと、両側に大きなアクリル二重窓があります。ダイネットを展開すると、長さ 1920mm、幅 1806mm のベッドになります。家庭用では、キングサイズベッドの幅以上の広いベッドです。バンクベッドは引き出し式で、身長方向の幅は 1806mm、奥行き 1790mm の大きさ。ベッド幅の奥行きは、家庭用では、ほぼキングサイズベッドの幅に相当します。ジープニー、タイプ RE のギャレーは最後部にあります。シンクの下には、各19リッターの給排水タンクを収納。引き出し収納も設置されています。大きな容量のシューズボックスも用意されています。エントランス横のキャビネットに、冷蔵庫と、その上部に電子レンジが収納されています。冷蔵庫は60リッターの2ドア式が標準装備されます。電子レンジも標準装備です。ジープニータイプ RE の多目的ルーム。オプションで温水シャワーも設置できるのが特徴です。収納はダイネットの両側にオーバーヘッド収納が設置されています。多目的ルームの隣にはクローゼットも用意されています。空調は家庭用エアコンを標準装備。FF ヒーターとマックスファンベンチレーターはオプションです。ジープニーの伝送系はエボライトと名付けられたシステムを装備。標準で3個のディープサイクルバッテリーを搭載。リチウムイオンバッテリーはオプションです。ジープニーは5メートルを切るリアエントランスのカムロードキャブコンの中で最も標準的なモデルの一つです。もう一つのリアエントランスのカムロードキャブコンは、キャンパー厚木のグランドパピーを挙げておきましょう。パピーシリーズは車幅が 1740mm で、ノアやセレナとほぼ同じであることが他社にない特徴です。グランドパピーは、パピー480やパピーフルハウスに比べて全長が 100mm 長く 4970mm。FRP 一体型のシェルを仮装しています。パピー480やパピーフルハウスでは横置きベッドの長さが取れなかったため特殊なレイアウトにせざるを得なかったのですが、リアエントランスのグランドパピーでは横置きベッドがないため一般的なリアエントランスのレイアウトを採用しています。ダイネットを展開すると長さ 1820mm、幅 1640mm のベッドになります。これは家庭用ではクイーンサイズのベッドの幅以上の広さです。バンクベッドは跳ね上げ式で、両側のベッドボードを下げると、長さ 1900mm、幅 1640mm のベッドになります。1640mm の幅は、家庭用ではクイーンサイズベッドの幅以上です。最後部にあるグランドパピーのギャレーです。L 字型のキッチンになっています。ここにはカセットガスコンロが設置されています。ポータブルですが常設コンロとして使用できます。
65リッター横開き式冷蔵庫を標準装備。電子レンジはオプションで、ここに収納されます。ギャレーの横には多目的ルームがあります。ポータブルトイレやラップ式トイレを置いてトイレルームとしても使用できます。FF ヒーターの吹き出し口や排水口も用意されています。収納は、ダイネットの両側にオーバーヘッド収納を設置。多くの荷物を収納できます。収納は、その他、エントランス横のキャビネットやシューズボックス、ベンチシート下にも用意されています。ベンチシート下の収納は外部収納にもなっています。空調は家庭用エアコンを標準装備。FF ヒーターとマックスファンベンチレーターも標準装備されます。伝送系は 100Ah のディープサイクルバッテリーを3個標準装備。走行充電、外部入力とチャージャー、インバーターも標準装備されます。グランドパピーは車幅を狭くし、家庭のカーポートにも駐車できる可能性を高めたユニークなモデルです。それでは、レジストロ・トゥカノに戻りましょう。いかがでしたか？レジストロ・トゥカノは、クラシカルな外観と山小屋風のインテリアで、他のモデルにはないキャラクターを持つモデルです。冷蔵庫やエアコン、リチウムイオンバッテリーなど、装備が充実しており、車旅にも十分対応できます。充実した収納も、レジストロ・トゥカノの特徴です。レジストロ・トゥカノの仕様と価格は、下の説明欄をご覧ください。価格などを含めた、さらに詳しい比較表は、キャンピングカーファンのサイトでご覧いただけます。最後までご覧いただき、ありがとうございました。